いい感じじゃねえか。時こそおでん、おでん、おでん、魔性だしのおでん、おでん、おでん、眠れない夜にはやっぱりおでん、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 中華まんもセール中ですよ。デイリー忍者がお送りするニンニンレイディオ、今週のプレイリストをお届けいたします。 DJ マルチバースで2036。買い物の待ち時間が一番辛いな。悪かったね。Thank you.
近所の家に何でも吸い込む大きな穴があるんだ。その穴のせいで自分の家に帰れないんだよ。何でも吸い込む穴がまるでブラックホールだな。ちょっと行ってみるか。え？吸い込まれたらどうすんだよ。心配すんな、俺が何とかしてやる。
つは物欲の塊なんだ。俺の大事なものまで盗みやがって。あいつは物欲の塊なんだ。俺の大事なもの。随分と客が多いな。おい、霊を吸い込みやがった。あの穴があいつらまで引き寄せやがった。さてと、家の中がどうなっているか調べてみるか。なんかいいもんあるか。おい、霊が連れて行かれるぞ。助けなきゃ。ぞろぞろとお友達がやってきたぞ。疲れた。あんた何もしてないだろ。無駄遣いするなよ。わかってるよ。
渋谷なのに寂れてるな。貧足地ってな、良くない。そいつはカラカサ小僧だな。古い傘なんかの道具は妖怪になることがある。そんなことないよ。ちょっと待ってて。いた。カラカサ小僧だ。チャンスが来るまであまり近づくなよ。気づかれたら逃げられる。今だ。しゃがんで近づけ。元の傘に戻ったな。あの子に返してやろう。食べ。慌てずに食べな。ちょっと元気になったかな。腹が減ってたんだろうな。よし、お食べ。慌てずに食べな。お前、犬好きなのか。特別好きってわけじゃないけど、人並みには好きかもね。
飼い主はどこ行ったんだろう。この状況だ、考えればわかるだろう。よし、お食べ。慌てずに食べな。お前よく触れるな。そんなすごいことじゃないと思う。よし、お食べ。慌てずに食べな。喜んでくれると思うよ。順調だ。
コツをつかんだみたいだな。なんだろこれ。排除するのみだ。続けろ。よし、お食べ。慌てずに食べな。ちょっと元気になったかな。腹が減ってたんだろうな。ってそういうことなの？終わったか。さっさと行くぞ。
し、お食べ。慌てずに食べな。何でも吸い込む大きなその穴のせいで自分何でも吸い…ちょっと行ってみるか。え、吸い込まれたらどうす…心配すんな。
障子の奥に何かいるぞ。何のいたずらだ。印を結んであぶり出すぞ。ひどいな。俺でも掃除したくなってくるよ。
奥に行ったろ。この野郎は上に上がったぞ。いい加減出てきやがれ。いつまでかくれんぼする気だ？おい、力を使って居場所を特定しろ。やっと会えたな。ここにあるのが全て俺のもの。偉そうに鏡の見物か。どうすればいい。人に聞く前に自分で考えろ。
べて俺のもの。そう思って消えていきな、強欲野郎。戻れたな。俺の言った通り、なんとかなったろ。僕が体張ったんだけど。人間って死んでも欲に取りつかれるんだな。そういうやつは結局全てを失うがな。吸い込んで戻ってこなかったものはどこに行ったのかな。さあな、物が完全になくなるなんてことはない。どっかにこっそり戻ってきてんのかもな。やつもついにくたばった。さあな、見ろ。よし、また強くなったな。